こんにちは。準高速で上がったと思って生きてたら、だいたい追い風だった系ロードバイク女子のみなみです。今日私がなぜこんな薄嫌い路地裏でロードバイクを解体しているかというと、そう、YouTube も分かってウハウハで税務署に踏み込まれそうなので、その前に海外に高飛びしなきゃならないんです。それでは皆さん、次回は東南アジアのスラムから配信しますので、それまでお待ちを。ってそんなわけあるかい。ということで、今回は久しぶりのリンコー旅ということで、山梨県の甲府に行きたいと思います。題して、絶景とフルーツの楽園山梨県甲府をロードバイクで目いっぱい楽しんじゃおうライドです。芝駅は5年前に駅ビルが建て替えられていて、とっても綺麗な感じです。出勤するお父さんたちは横目に平日にリンコー旅に行くかの背徳感たまらんとか言いながら、私も土日勤務の日にツイッターの皆さんのライド投稿でめちゃくちゃ羨ましくてキーってなってるんですけどね。今日乗るのは前回の京里ライドと同じくこの特急あずさ号です。相棒デッキにくくりつけます。平日なのにリンコーローディー御用達の最後尾座席が空いていなかったので、心の中でファッキューとつぶやきつつ出発です。行ってきます。厚沢号はほとんど新宿発着なのですが、上り下りそれぞれ1本だけ千葉駅発着のものがあって、この通常千葉厚さに乗るとバビュンと山梨や長野県の松本までも行くことができるので、とっても便利です。環状札重量に全振りしている私のエントリーアルミドマーネを担いで歩くのは大変なので、乗り換えがないのはありがたい。千葉厚さは1日1往復しかないのですが、行きは終点松本に10時半頃到着、帰りは17時20分松本発千葉駅というのがあるので、松本まで日帰りで100キロライドとかもできるんじゃないかな。日帰りはパンクしたり道に迷ったりクマに襲われたり、アクシデント発生で乗り遅れるのがちょっと怖いですが、席に着いてまずは一服。おい、お茶は飲むだけではなく、人肌のぬくさが恋しい時にも役に立ちます。お茶のぬくさで一人旅の寂しさもちょっと紛れたところで、今日の朝ごはんはこちら。朝早すぎてどこも駅弁売ってなかったので、せめてニューデイズサンドイッチにゼロコーラしか勝たん。小学校の時に遠足でお母さんに作ってもらった手作りサンドイッチの味を思い出すな。私のお母さんも看護師で、3姉妹のお弁当を毎日作ってくれていたんですけど、自分も同じくそ忙しい看護師になって、お母さんへの感謝を感じるようになりました。それにしてもこれうめえな。こんなに食べても2時間後のライドの時にお腹減っているのはなぜ。高校時代からずっと食欲が止まらない系ロードバイク女子なのですが、私の成長期はいつ終わるのでしょうか。千葉あずさは首都圏を横断して走るので、車窓を見ているだけでも東京観光している気分を味わえます。サイクリングロードとかもで有名な江戸川も見えてきましたよ。お次は晴れた日はロードバイク乗りの楽園、つゆつゆ向かい風の日は地獄の荒川です。東京スカイツリー、この特徴的な建物は新国立競技場です。あの近くに私の大好きなウェアを売っているラファ東京もあります。ちょっくら降りて明日の着替え買ってくるかな。新宿は通過。初めて東京に修学旅行で来た時は、都庁から見える綺麗な夜景を見ながら、こんだけの天気で誰が払ってんだよ、もったいねえよって思ってたクソガキでしたが、こんな一人暮らしをしていると最近は明るい都会がありがたく感じます。おにぎりをパクついてたら、だんだん外は田舎っぽい雰囲気になってきました。藤の池あたりでふと外を見ると、南ファンの方から特大のラブレターが。っていうのは冗談で、あれは高橋正幸さんという方が作った緑のラブレターという野外アートだそうです。自然から人間へのメッセージがテーマで、人の手の形のように切り込みで山がラブレターを渡しているように見えますよね。でもこの前平成たぬき合戦ポンポコを見た私としては、人間へのメッセージが本当に愛にあふれた内容なのか、ちょっと見るのが怖い気がします。そんなこんなでぶどう畑も多くなってきて、そろそろ甲府に近づいてきました。実は今日泊まる宿は甲府からちょっと離れたところにあるので、2つ手前の伊沢温泉駅で降ります。駅に到着です。千葉からありがとな。特急あずさはいつ見てもイケメンだぜ。
そういえばだいぶリンクも慣れてきて綺麗に収納できるようになったんですよ。見てください、この安定感。解体するのがもったいないぐらいです。駅前は綺麗に整備されていて、広いし輪行解体も人の迷惑にならずにすることができそうです。1階の観光案内所ではレンタルサイクルも借りられますよ。ここを調べてみたら中にワインサーバーがあって、市内の16種類のワインを試飲することができるみたいです。越後湯沢駅にもワンコインで日本酒を試飲できるコーナーがあるのは知っていたんですが、ワインまであるとは知らなかったです。後ろ髪光りますが、ここで飲んだくれては動画が終了してしまうので、さっさとロートを組み立てましょう。さっき少しぶつけちゃったけど傷とかついていませんように。組み立ても解体もだいぶ早くなってきたんですけど、最近は荷物が多いのが悩みです。女性なのでついついいろいろ持ち物が増えてしまうのですが、もっと軽量化して荷物は預けなくてもすぐに出発できるようにしたいな。今日も安全にライドできますように。まずは今日お世話になる宿に荷物は預けにレッツゴー。伊沢温泉は山梨県で最大規模の温泉郷なのですが、意外にも歴史はそれほど古いものではなく、昭和31年に小松遊覧農場という遊園地で源泉を掘削したのがその始まりだそうです。その後次々とホテルや旅館ができ、最盛期には120ほどの宿泊施設があったようですが、バブル崩壊とともに需要が下がり、現在では50程度にまで減ってしまったようです。私も初めて伊沢温泉に来たんですけど、温泉を楽しむだけではなくて、甲府にも近くて駅前も綺麗だし、ぶどう狩りとかできる農園へのアクセスも良さそうで、観光の拠点として利用するのにはすっごくいいところだと思いますよ。駅でワインも飲みますしね。2キロほど走って到着した本日お世話になる宿がこちら、春日井ビューホテルさん。この宿を選んだのは、公式ページに自転車を屋内に保管してくれるとあったからなんです。あとパック旅行で予約するとめっちゃ安い。今日が平日だっていうのもありますが、往復交通費だけで宿もついてきちゃうみたいな価格でした。ありがたすぎる。引いたお金は甲府で補給食べまくって地域に還元したいと思います。早速荷物を預けて身軽になって出発。今日のコースはこんな感じです。一泊して明日も走るので、今日は甲府周辺を観光ライドしようと思っています。まずは昇仙峡という国の特別名勝に指定されている御岳昇仙峡というめちゃくちゃ眺めがいい場所があるらしいので、そこまで行ってみようと思います。おや、カーミンでルートを引くと出てくるコードチャートを見ると、昇仙峡まで一気に 500m 近く登らないといけないらしいですね。おまけにこのつづら折り、ほらワクワクすっぞ。まずは国道140号線を走って甲府市内を目指します。ここは側道も広めにとってあって、すっごく走りやすかったです。ちなみに今日着ているジャージ、久しぶりに着たんですけど、皆さん覚えていますか？これ夏の鴨川ライドで着てたやつなんですけど、今日は2月なのにすっごく暖かい日で、夏用ジャージとウィンドブレーカーだけでも全然いけちゃいました。つまり南チャンネルは2月からロードバイクシーズンスタートってことです。軽レース上げていくぜ。さあ、暑くてジャージも脱ぎたくなってきました。なんかロードなんてどんどん代謝が上がってきた気がするんですけど、今から暑いって夏になったらどうしたらいいんだろう。水着で走るかな。甲府市内に入りましたが、ここも2輪の走行帯がしっかりあって安心して走ることができました。もっとこういうの増えるといいですよね。20分ほど走ってまずは甲府駅に到着。さすが山梨の県庁所在地だけあって、とても立派な駅前です。そして私はこれが見たかったのです。駅前に悠々と鎮座するのは戦国の最強武将武田信玄公の立派な像です。これ想像以上にでかくて、像だけでも 3.1m、 台座まで含めると 6m 近くもあるそうです。歴史的な偉人の像で大きいのはたくさんありますが、駅前にある中でこれだけ大きいのってなかなか珍しいんじゃないでしょうか。大きさからも武田信玄がどれだけ山梨県で敬愛されているのかわかる気がします。武田信玄は私がご説明する必要もないぐらい有名な武将ですが、あえてその最強っぷりをお話しすると、
あの第六天王と呼ばれた織田信長が最も恐れていたのが信玄であったとされていたり、また後に天下を取る徳川家康は三方ヶ原の戦いで罠にはめられメタメタにされ、あまりの恐怖に脱糞してしまったという話もあります。まあ、脱糞エピソードの真偽は作り話の可能性が高いようですし、女性の私が連呼する言葉でもない気がしますが、それだけ桁違いに強い武将であったということですね。私南も戦国違った、現代最強のロードバイク女子 YouTuber になれるよう精進してまいりますよ、信玄さん。というわけで甲平家前を出発して小仙峡を目指して走ります。小仙峡までは先ほど地図でお見せしたつづら折りの和田峠を登っていくのですが、入り口までは15分ぐらいで行けるみたいです。登り前にウィーラーを半分ぐらい注入します。半分だから5秒でチャージできます。これ超私だけの話なんですけど、ロードバイクに乗ってて起こる体の不調って、なんか糖質取ると 99% は解決するんですよね。糖質不足で足が回らなくなるのは当然なんですけど、なんか肩とか太ももとか痛くなってきます。そんでもって糖質を取るとその痛みも吹っ飛ぶので、ちゃんと補給取んなきゃって思います。女性は痛みに強いと言いますが、未だに注射で緊張しちゃうぐらい痛みが苦手系ロードバイク女子なので、補給のご利用は計画的にしていきたいと思います。さあ、だんだん登りが増えてきて、ガーミーちゃんがどす黒い赤でシャドウを警告してきます。さっきなんだけよっていうツッコミがありそうですが、2キロ前で補給したウィーダーの残りをちょっと不安なのでチャージします。見せてもらおうか、甲府の峠の実力とやらを。走り始める前はくねくねとした地図を見てちょっとビビっていたんですけど、シャドウが厳しいのは内側のターンだけで、もう足が回らないってほど厳しい感じはしませんでした。つづら折りの道はターンを回るたびに一つ一つ攻略していく感じが癖になって、どんどん楽しくなってきます。でも上を見るとまだあんなに残っている。最初はテンション上がっていつもの自分のペースより早く入ってしまったんですけど、これじゃいかんと気づいて一呼吸入れて心拍上がりすぎないようにします。落ち着いて登っていると、まだ2月ですが、ポカポカした太陽やたまに山から吹き下ろしてくる冷たい風を感じられて、とっても気持ちよかったです。たまに自分が登ってきた道や景色を見通せるポイントが来るんですけど、自分の足でここまで登ってこれたんだって嬉しくなっちゃいました。登り切ったところには大きな湖が、湖面が太陽の光を浴びてキラキラして綺麗。ここは丸山貯水池、通称千代田湖という人造湖で、ヘラブナ釣りで有名らしいです。たくさんいるのは釣り目的の人たちですかね。ウィーダーなくなっちゃったんで一匹恵んでください。でも Google 先生で調べてみると、このヘラブナは泥臭いのと骨が多いのであまり食べるのには適していないらしく、キャッチ&リリースが基本のようです。食べられないものを釣ってどうするのって一瞬思いましたが、我々ローディーが車で行ける山をわざわざチャリで登るのと多分同じなので、釣りにも奥深い面白さがあるのでしょう。さあ、他人から見たらなんでやってるんだろうって思われることを楽しんでやるのが趣味ってもんですよね。なんかいつもね、釣りもたくさんいますよ。気配で気づかれた？もっと殺気を隠す訓練をしなければ。可愛い黒猫山ともいました。釣り人から餌もらっているのがめちゃくちゃ懐っこい。ナンバーあげられるものなくてごめんな。さあ、目的の小仙峡はまだまだ先なので、頑張ってペダルを回していきましょう。先ほどのつづら折りから伸びる天神平甲府線という道路から小仙峡グリーンラインを走っていきます。果てた体が下りの風で冷やされて気持ちいい。小仙峡グリーンラインは荒川という川の谷沿いを走っている道なので、くねくね上げ下げが激しくて、ジェットコースターみたいに面白い道でした。でもこういう道って日陰の場所も多いので、急に凍結している場所に突っ込まないように注意しないとです。さあ、長身のトンネルを抜けると、なんじゃこりゃ。今までの里山風景から一変して、コツコツした岩肌がむき出しの絶景が広がります。岩だけに最高にロックな風景だぜ。今のは忘れてください。
この水爆画のような綺麗な景色がなぜできたのかというと、この辺り一帯はマグマが冷え固まってできた花崗岩でできており、それを荒川が削ってできた大地だからです。確かに地質図を見てみると、小仙峡エリアを中心に花崗岩の地質が広がっているのがわかります。少し走って小仙峡入り口に到着。観光地としての小仙峡はここからさらに4キロほど上流にある荒川ダムまでで、バスや車で来た場合はこちらの県営駐車場に停めて川沿いを歩いて楽しむみたいです。2月8日は南小仙峡記念日とする。小仙峡の見どころはいくつかあるみたいなのですが、ピンニングシューズで全て見て回ると足がもげるので、上流までロードで走って千ヶ滝というものを見に行きましょうかね。下から見ると Z に見えるヘアピンカーブを登っていきます。この前佐渡ロングライドのブログを読んでいたら、佐渡島にも通称 Z 坂という有名スポットがあるらしいですね。佐渡島行ってみたい。ブリカツ丼食べたい。のっぺい汁食べたい。道中狭くて急カーブ多くて急勾配 15% 好きです。まあ好きとかなんとか言いながら、まだまだ走力ないのでちんたら登るだけなんですけど、ストラバとかで他の人の記録を見ると、マジ半端ねえって記録の人多くて直面します。たくさん走って篠さんみたいにぐいぐい登れる人になりたいな。目指す千ヶ滝の少し上流にある橋を渡って、この鳥居の先からは階段になっているので、ドマーネちゃんを置いて徒歩で行くことにしましょう。ちょっと待っててね。結構長めの階段を降りたところにあったのが、小仙峡のシンボル的存在の千ヶ滝です。落差30メートルもある巨大な滝で、見応え十分で、ヒルクライムで疲れた体を水が落ちる一定のリズムと、多分放出しているであろうマイナスイオンが癒してくれます。なんか上から落ちても絶妙に死ななそうな高さだし、夏とかサイクルチャージで飛び込んだら気持ちいいんじゃないですかね。あ、私も遠慮しておきますので、挑戦される方感想を教えてください。歩いているとそこらかしこロックな風景で楽しいんですけど、この風景は先ほどお話しした花崗岩が冷えて固まる際にできる割れ目によるもので、地質学ではこれを摂理というそうです。加熱されて膨張した岩石が冷えて固まると収縮して小さくなるので、密度が薄い部分には亀裂が入り、それが規則的な割れ目や模様を生み出すというわけです。出会って熱々だったカップルが時を経て冷めてくると関係にもひびが入る。岩も人間も冷えるとひびが入って割れるものだということです。自然が作った造形美を前に、しょうもないこと言って虚しくなってきたので、次に進みましょう。未来電話？ドラえもんの道具かなんかでしょうか。小仙峡は甲府からそこまで遠くないですし、途中ヒルクライムも楽しめるので、私的にはめちゃおすすめの場所でした。よかったらぜひ来てみてください。登ってきた小仙峡グリーンラインを走って、一旦甲府方面に戻ることにしましょう。平日だからか車も少なくて、素晴らしい風景を独り占めしている感がたまらん。ぴょんぴょん。私本当は暑がりで、走っていると10度ぐらいでも息苦しくなってきちゃうんですよね。なので思わずインドブレッカーも脱いでしまいました。日焼け対策のためのアームウォーマーも脱ぎたいぐらいです。鎌の養殖地こと千代田区を横目に、和田峠のダウンヒルに突入です。ヤッホー。下まで一気に下ってもよかったのですが、峠の途中に見晴らし広場というのがあったので、ちょっと休憩していきましょう。本当は一気に下ってハッハーしたかったのですが、距離だけは気にしてちょいちょい止まってしまうのが自転車系 YouTuber あるあるです。でもここ甲府の街並みが一望できて、めちゃくちゃいい眺めでした。思わず愛車と記念撮影。今日の旅のお供はクマさんです。夜に来たらここから甲府の夜景は格別らしいので、狙っているあの子がいたら一本峠攻めようぜと言って、ぜひ誘ってみましょう。ヤッハー、ヤッフー。路面が硬すぎて GoPro が下がる。これは安い中華マウントを使っている自転車系 YouTuber あるあるです。峠は無事下り終わりました。まだまだ旅は続きますよ。
次は甲府市内にある武田信玄公ゆかりの地にレッツゴー。10分ほど走って着いたのがこちら武田神社です。入り口の前にはお土産屋さんが一つあって、黒蜜ときな粉がかかった信玄餅アイスというのが有名らしいです。この後行くスポットがなければ食べたかったのに。じゃあね、邪魔にならないスペースにロードを止めて早速中に入ってみましょう。神社にしては珍しく、なんかお堀がありますね。お湯が補給食はさっきの千代田湖から追ってきてくれたのかな。この尋常じゃない画数の漢字が読めない人間は境内に入ることはできない決まりになっています。というのは冗談で、これは筒子ヶ崎館と読みます。この武田神社は武田氏の本拠地である筒子ヶ崎館があった場所で、館は信玄の父親である武田信虎により作られたそうです。先ほどの神社に似つかわしくないお堀は、切った張ったの戦国時代に作られた館の名残であったということですね。筒子ヶ崎館は甲府盆地を見下ろす相川扇状地に位置し、左右を川と高い山に囲まれた当地には絶好の位置にあり、甲府城が作られるまでの70年もの間、山梨の政治経済の中心地でした。ちなみにこの筒子ヶ崎館を作った武田信虎、気に食わない家臣を殺したり、民に重税を課して、最後は息子の信玄に追放されてしまったという暴君であったと伝えられていますが、近年ではその評価が見直されてきているそうです。代々甲斐の国を治めてきた武田氏ですが、信虎が当主となった時代は同じ国の中の豪族たちも言うことを聞かない状態でした。まさに時は世紀末の北斗の拳状態だったということですね。ちなみに私は武が好きです。信虎は敵対する豪族を次々と服従させ、甲斐の国を統一し、その後この筒子ヶ崎館を中心に甲府の城下町を建設する事業を成し遂げました。当時戦国大名はもともと自分の本拠地があった場所や他者から奪取した場所に城下町を作るのがほとんどで、新都として建設されたのは全国的にもほとんど例がなく、同規模のものは織田信長の安土城ぐらいだそうです。おまけに他の戦国城下町の発展は甲府ができてから30年も後のことで、いかに信虎に先見の明があったのかがわかります。すげえな信虎。もし信虎によって甲斐統一や甲府の建設がなければ、戦国のスーパースター武田信玄や最強武田騎馬隊もなかったのではないでしょうか。ここが本殿です。いつも忘れてしまう参拝方法のカンニングペーパーがあって助かります。風林火山、これはもう有名すぎますが、武田信玄の軍旗に使われていた言葉です。ちなみに私ローリー南だとこんな感じです。追い風の時は早きこと風のごとく、サイクリングロードで人の後ろにつく時は静かなること林のごとく、ロードバイク用品を買う時は家計を侵略すること火のごとく、雨が降ったらお家で動かざること山のごとし。はい、確定したいんでますからね。名門武田家の歴史を体感できてちょっとお腹も空いてきたので、甲府駅前に行ってみましょう。甲府駅までは武田通りが一直線に伸びていて、緩やかな下り坂で気持ちよく走れます。令和最強南騎馬隊の出身じゃ。昼食行ってたら少し寒くなってきたので、ウィンドブレーカーを羽織ります。甲府駅は通過、甲府城を通過。南口の方に回って路地裏を少し入って着いたのがこちら、六葉館さんです。こちらブログで他の方が紹介してて、すっごい気になってて、甲府に来た時は行ってみたかったところなんですよ。舌の絡まり方が歴史を感じさせて素晴らしいです。外観から古いもの好きの私にはめちゃツボって感じで期待が高まります。喫茶店ですが餃子蒸しのようですね。内装はレトロで期待通りのとっても素敵な雰囲気でした。入って最初に目に入るのがたくさんのマッチ箱。山梨県のいろんなお店のマッチがたくさん並んでいて、さながらマッチ博物館みたいです。昔はお店でこういうマッチを配ってたんですね。他のお客さんもいたんで全体は撮影できなかったんですが、ところどころにある骨董品やステンドグラスで時が止まったかのような気分になりました。席に
について何をいただこうか迷ったのですが、おすすめのケーキとコーヒーをいただくことにしました。チーズケーキはまろやかなチーズの奥底にレモンの酸味を感じる。タルト部分はふわっと軽い感じで美味しい。夏のライド後とか食事後のデザートにぴったりだと思いました。あと私の隣の席にはこんなものまで。これは高型ダイヤル電話といって、甲府と北海道旭川の間で試験的に使われていたものだそうです。渋すぎるぜ。レトロパワーと糖質をしっかり補給できたので、1日目はこれぐらいにして宿に帰ることにしましょう。え？なんで帰るだけなのにケーキ食べてんだって？これだから素人は。カーボローディングって言って明日のために糖質蓄えてるんですよーだ。ごめんなさい、誘惑に勝てなかっただけです。まあ明日頑張って今日の分までカロリー消費すれば大丈夫でしょう。今回は前回の京里ライドに引き続き2回目の山梨ライドだったんですけど、同じ山梨県でも場所によって全然雰囲気が変わることにびっくりしました。盆地というだけあって、町の中心地からでも少し走れば山に登れるっていうのは普段千葉ではなかなかできない体験だったので、とっても新鮮でワクワクしました。明日も坂いっぱいに山梨県ロードで回れるのが楽しみです。甲府から8キロほど走って春日井ビューホテルに到着。ここをキャンプ地とする。最初に少しお話ししましたが、今回ここのホテルを選んだ理由はロードバイクをそのまま保管してくれるからなんです。入り口から入ったすぐ隣の宴会場みたいなところに一晩置かしてもらえるので、輪行袋に入れなくてもよくて、すごくありがたいサービスですよね。でも鍵をかけてくれるわけではないので、再婚とかさっと持っていかれてしまいそうなものは外しておいた方が良いかもしれません。温泉気持ちよかった。髪がパサついて見える？乾かす前ってみんなこんなだから。クレーン、アップ攻撃。明日もあるので近くのコインランドリーに向かいます。オッケー。30分あるのでご飯を食べて回収して、今日はとっとと寝ることにしましょう。それでは皆様おやすみなさい。 See you。